01劇団、くるちゃん、お雑煮クッキング、の、巻、お雑煮の具材です。大食いでゴロゴロしてる01がいるから、たっぷり作るん。確かに多すぎだわ。まあいいや。餅も消費したいし。よいしょ。大根と人参の大きさが違うんだ。めちゃめちゃ歯に力が入る。歯茎に切るときにカレーそれは明日から仕事だね。5日まで休みなんだ。ヘロー、東西南北さん、東西南北さんみっちゃん、ホリプリーさん、ニャタさん、神様さん、まなみさん、豚汁じゃない、チャオチューレさん、サチッチョさん、大丈夫だよ。01なら何でも食べてくれるから。
水分多かった。鶏肉が少ないよね。知らんけど鶏皮も買っちゃったんだけど、鶏皮ってどうやって使うの？もやしも買っちゃったし、もやし使わないかな、腐るわ。餅ある。向井さん、お雑煮って餅がいらないですよね。いる。あ、向井さん、向井さん、お雑煮にんにく入れるでしょ。しようかな、最初に。よし。よいしょ。もやしは雑煮には入れません。ニューヨークからおはようございます。お雑煮洗い物しよう。さすがにお正月連休でもなんかやることないですよね。意外となんかやることなさそう。
アク取んなきゃね。ちょっと洗い物してるわ。昆布入れないな。あ、てか椎茸入れたい。やばい。ギリギリのラインで耐えてる。吹きこぼれないギリギリのラインで。野菜柔らかくなったかな。取ります。お待ちかねの。意外と水分いい感じかも。アク取ったりすると減っちゃうから。味付けしなきゃ。お湯が強い、火が強いって絶対言われてる。私は仙台で料理してます。あ、そうなんだ。あ、徳明さん、家に来てありがとうね。伊豆タン優しい。クローゼさんもありがとう。よし。味付けはじゃあ白だしと白だしと白だしとかつおだしって一緒なのかな。少し火を入れて。けんちん汁じゃないです。うさペロ。なぜ名前変わったし。白だしと全部入れちゃえ。まずこれでちょっと待って。これで様子見よう。これで様子を見る。具が多いな。お酒とか入れた方がいいの。鶏汁じゃなくて、なんだこれ。いや、お雑煮だよね。アク取りすぎも良くない。はい、ありがとう人力車。